そう、カモメにね、かっぱえびせんあげるのはマジ最高だった。手伸ばしたらね、カモメが取りに来んの。で、指をバシャーって言って、いてーって言いながら、かっぱえびせんを取ってかれるという。マジでね、手に来るから、すごい慣れてんなって思った。でも北海道のね、カモメは、マジで人慣れしてるんだなって。動画いっぱい撮ったんだけど、まあ、音声だけ聞かせるわ。これ、ナイスーは食った瞬間。あるよー、パク、ナイスーっていうのをひたすらやってた。